箸パクった？すごいな、そういうことじゃないの？もう一本？どっちになってた？美味しい。な。普通に。こしたろうか。しやん。しやん。しやん。ご飯、カニできてんだよ。後で食べる？みんな食べるとき食べやんかった。いや。置いといたって。ご飯買ってまだすぐ炊かれへんし。めっちゃ普通に外で食べたある人ってそんなんかな、おるな。極寒やな。あの警報器な、上の方に置いた方がいいって言うんよ。前下の方に置いとってん、床の上に。それからピーピー言うてんやろか。いまいち使い方ガスって下がってくるやん。一酸化炭素とか。だから下の方置いとかんかったらいいんだよ。そっか。でもグックがいっぱいあるんや。だからあってんやろ、その時は。危険やったってこと。そう。ほらちゃうんか。その一発だけなのが意味わからんねん。なんぼってなってる。なんぼがかんのそこから問題。ちょっと後でネットで見るわ。一回だけなってそうやって止まんねん。でたまに湯吹いた？たまにな、しつこちょっとなるときあんねん。久々だとどうやったか分かで加減がちょうどいい。れへん。やってんのかな。下まで行ったっけ？今茹でたらニヤニヤに。まだあった。
プロ何時からやってんの？朝。なんか言うてたけど忘れ早いの？た。いや忘れた。何時やったんかな。もう高みに書いたの。駅でも9時とかやろな。うん。そう。さっきよりちょっと寒くなったような気がするな。でもな30度とかなってるけど、外6度とか。じんわりやな。そうだよね。楽だよね。頭